皆さんこんにちは、 D コレクションスタイリストのみゆです。今回は夏に履きたくなる白スニーカーをテーマに動画をお送りしようと思います。このチャンネルでは30代から50代の大人の男性に向けて、おしゃれの教科書の理論に基づきコーディネートのご提案や着こなし方の解説を行っています。女性からの視点も取り入れているので、ぜひ最後まで見ていってください。動画がいいねと思ったらグッドボタン、チャンネル登録がまだの方はチャンネル登録もお願いします。今回ですね、動画を前編後編に分けて撮っていこうかなと思っていて、もしかしたらコンパクトな短い動画の方が皆さん見やすいかななんて考えながら、今回は前編を撮っていこうと思ってます。今日はこれからの季節に履きたくなる白スニーカーをかっこよく履きこなすために、この白が目立たないように悪目立ちしないコツをご紹介していこうと思います。で、やっぱり白って膨張色なので、どうしてもこう目立ってしまうんですね。なので、この白が目立たないようにうまくコーディネートに馴染むようにしっかり解説していきます。白スニーカーを悪目立ちさせないコツ3つご紹介していきます。まず1つ目がグレーやブラウンといったパンツを選ぶっていうことです。中間色のグレーや柔らかいブラウンは白とのコントラストが激しくないので、白スニーカーとすっごい馴染みやすいです。こんな感じで配色のバランスがすごいいいですね。で、特にグレーとかブラウンは程よく渋みがあるので、30代40代の方々にとっても馴染みやすくて、とても取り入れやすいんじゃないのかなと思います。2つ目が有彩色のトップスを合わせるっていうことです。例えばこんな感じのブルーとかベージュですね。こういったカラーは白ととっても馴染みやすいので、全然足元の白が浮かなくて悪目立ちもしないんです。はい。で、ちなみになんですけど、今日私も実は白スニーカーを履いてきていて、まあ、トップスにこんな感じの、ちょっとピンクなんですけど、明るい感じの色を入れて、まあ、ボトムもちょっとデニムを合わせてるんですけど、ちょっと全体的に淡い感じの色なので、こういう白スニーカーを合わせても全然浮かなかったです。はい。なので、まあ、これからの季節ね、ちょっとこうブルーとかベージュとか、色物をね取り入れることもあるかなと思うんですけど、ぜひ白スニーカーに合わせてみてほしいなと思います。3つ目が白のレイヤードで視線を散らすっていうことです。暗めのコーデをするときは全身が黒だと白スニーカーとのコントラストが強くなりすぎちゃうので、白のレイヤードを挟むことで白が分散して足元だけ悪目立ちするっていうことがなくなります。で、しかも統一感が出るのですっごいおしゃれ見えしますよ。以上3つぜひ参考にして白スニーカーコーデを楽しんでください。本当にコンパクトな動画だったと思うので、コーディネートを組む前にコツだけチラチラっと見返して参考にしていただけたら嬉しいです。他にも白スニーカーを悪目立ちさせないコツが知りたいよっていう方は、スタイリストに LINE でご相談ができるので、ぜひスタイリストにも聞いてみてください。概要欄にリンク貼っておくので、そちらからお願いします。それでは今日の動画はこれで以上となります。今日の動画がちょっとでも参考になったよっていう方はグッドボタン、チャンネル登録忘れてる方チャンネル登録もお願いします。明日の後編の動画ではおすすめのスニーカーのコーデをご紹介するので、明日の動画も絶対にチェックしてくださいね。それではお楽しみに。バイバーイ。